確か藤崎さんの電子生徒手帳って現場からなくなってたんだよね。ええ、そうだったわね。やはりそうでした。急に強気になってきた。藤崎さんが持ってたジャージに犯人の手がかりがあるなんて、それって本当なのか、なんだか信じられないけど。何？わからん。犯人の目星はつけたけど、そのジャージとかなんとかが全然わからんねえけど。セレスの証言。そもそも藤崎千尋はトレーニングに行こうとしていたはずよ。うんうん。そこで彼がどうしてあんなジャージを選んだのかしらね。どういうこと？トレーニングに向いてないジャージってこと？分かったぞ。彼が選んだジャージは犯人が持っているものとお揃いだったのだな。お揃い？つまり犯人はあいつと同じ青いジャージを持ってんだな。青いジャージなんだ。待って、ごめん、違うよ。あいつと同じ青いジャージって何？てか、セレスさん、青いジャージなんかいう発言したっけ？トレーニングに行こうとしていた。そこで彼があんなジャージを選んだ。確実になんか、自分から目をそらさせようとしているようにしか見えんかったよ、今の。彼が選んだ犯人が持っているものとお揃いだったのだな。つまり、犯人は、あいつと同じや。それは違う。ああ、やっぱ犯人や。ほら、シリエン情報を言い出した。今の言葉、おかしいよ。焦ったらボロが出るんよね。おかしいって何がだ。だってさっきセレスさんが証言したときは藤崎くんはスポーツバッグの中にジャージなどを詰め込んでおられました。おそらくその足でトレーニングに向かったのでしょう。ジャージの色については何も言ってなかったんだ。それなのにどうして大和田くんは藤崎さんが着ていたジャージが青だって知ってるの。何言ってんだよ。おい、セレス、藤崎のジャージの色とは何色だったんだ。確かに青でしたわね。その話、学級裁判前に誰かにした？私がこの話をしたのは苗木くんだけですわ。まあここが大和田くんと話しているところ自体がそんな想像つかんしね。では大和田はいつ知ったのだ。藤崎千尋のジャージが青いということ。ああ、もう一気に畳み込む感じやね、ここから。捜査の時にそのジャージを見つけた。ああ、男同士の友情。ちょっとなんかかばってあげようとしよるね。いいえ、それはない。私たちが捜査を始めた時、バッグとジャージはすでに処分された後だったはず。じゃあそいつがジャージの色を知ってるのは犯人やけんやね。死ぬ前のチータンが持ってるの見ていたから。それしかねえじゃん。呼び方が変わった。チータンって藤崎ちゃんのこと？でどうなのよ、あんたはジャージを見たの？見なかったの？たまたまだ。昨日の夜たまたま見たんだ。相手がジャージを持って歩いてると思うよ。いや、それもありえないよ。だってセレスさんの証言にもあるから。彼女は慌ててジャージをバッグにしまっていました。まるで隠しているように。ってことはここから出た時点ではもう見えん状態やったってことよね。そしてそのまま出て行ってしまいましたわ。藤崎さんがセレスさんに指摘された後、ジャージをバッグの中にしまったらしいんだ。だからたまたま見ただけじゃ、バッグの中のジャージの色なんてわからないはずだよ。バケツを買ったのね。むしろそう仕向けたんだろう。そのためにあんなことを言ったんだな。藤崎千尋のジャージの特徴から考えれば、奴が誰と会ったのかは明白だ。なんてされるってことよね。なるほど、ブラフだったのですね。あなたの真の目的は犯人の出現を引き出すことだったのですね。そのために犯人が分かったなどと言って動揺を誘った。そうよ。ただし私は最初から大和田君を狙い撃ちにするつもりだった。怪しいのは彼だと分かっていたから。なんで？最初全然分からんかったよ。でもどうして大和田君が怪しいって思ったの？さあどうしてかしら。故障が変わった。態度がおかしかった。大和田君が大和田君嫌いだからかわいそう。態度がおかしかった。私が大和田君を怪しいと違うんやね。
大和田君、あなたが無意識かもしれないけど、男性と女性で故障が変わるのよ。そうやったっけ。女性のことはあの女なんて呼ぶけど、男性のことはあいつと呼んでいたはずよ。お、そして殺人も起きた後、全然知らんかった。全く知らんかった。その時に思ったんだ。大和田君は藤崎千尋が男だと知っていたんじゃないかって。そんな些細なことに気づいていたと。気づいてたっていうか、まあカミングアウトしたってことやろうね。あなた魔女、恐ろしい女ね。いいえ、恐ろしいのは私なんかじゃない。本当に恐ろしいのは人を、仲間を殺す人間よ。大和田くん、本当に君なの？ここもあれやろ、結局は過去にあったことをバラされたくないけん殺したってことよね。本当に君が藤崎さんを殺したの？殺してねえ。大体何なんだよ。さっきから聞いてる、あんたが揚げ足取ったり言葉尻取られた程度で俺を犯人扱いするってのか？うん、そうだ、兄弟がそんなことするはずがない。言いがかりに決まってる。確かに根拠としては弱いわね。そんなあっさりと。ですが困りましたわね。まあ、もう手がかりはありませんわね。物的証拠は別にないんだな。何？どうした？僕のゴーストが。何？名探偵？そういえば山田君は言ってたよね、犯人の証拠を見つけたとか。あ、なんか途中で言ったっけ、そんなこと。本当？それってどんな証拠なの？いや、冷静に考えてみると。待って、弱気にならんといて、そこで出して出して証拠。急に自信なくすなっつーの。いいから出してみ。そこまで言うなら、じゃあこれです。電子生徒手帳。それは誰の？電子生徒手帳です。落ちてるのを見つけ、そして拾ったのです。落ちてるのを見つけた。だとすると、その電子生徒手帳って、誰の？藤崎ちゃん亡くなっとったっけ？無駄。確か藤崎さんの電子生徒手帳って現場からなくなってたんだよね。ええ、そうだったわね。やはりそうでしたか。急に強気になってきた。僕もそう思ってたんですよ。これは藤崎千尋殿のものではないかって。じゃあそこに犯人に手がかりがあるんだね。そう思ったのですが、壊れてて起動すらしませんでした。これも壊れたのか。でも壊れんって言ったもんね、電子生徒手帳。おそらく殺人が行われた後、犯人が証拠隠滅を兼ねて壊したのでしょう。だが妙だな、その電子生徒手帳はそう簡単に壊れないはずだぞ。壊すコツみたいなのがあるってこと？ええ、その通りです。完全防水でショック耐性も強いから、めったなことでは壊れないはずなんですが。ですが、抜け穴があるということ。この電子生徒手帳は壊れていますわよ。玄関ホールにあった桑田君の電子生徒手帳もです。その2つを使ったってこと？自信満々の割には壊れすぎじゃありません？うぽぽ、実はそこに謎があったりして。どういうこと？どうして電子生徒手帳は壊れたんでしょうかね。電子生徒手帳が壊れた理由、それってどう考えても1つしかないよな。弱点、裏技、ハッキング。全然わからんけど、藤崎ちゃん絡みでハッキング？もしかしてハッキングしたのかな、それで破壊したとか。だから改造とか不可能って言ったでしょ。勝手に中を開けると防犯ブザーが鳴る仕組みなの。そうだった、ハッキングの件は消すしかないな。しまった。みんなの僕に対する印象が悪くなったみたいな。待って、じゃあどれ？弱点、裏技？もしかして裏技があるとか、それで破壊ができるとか。残念ながらデバッグはしっかりされています。回収騒ぎになったら大変だからね。じゃあ弱点。何弱点って、めちゃくちゃ普通な答えやけど、めちゃくちゃふわっとしたんやけど。何これだ。ミモクマは前に言ってたよな、
この電子生徒手帳には弱点が。そんなこと言ったっけ、全然覚えてないよ。覚えてた。覚えてなかった。確かにそう口を滑らせたかもしれないけど、でも弱点の詳細は誰にも言ってないんだからね。だが滅多なことでは壊れぬ電子生徒手帳が立て続けに2体も壊れているとなる。その弱点に気づいた。誰かがその弱点に気づいたとしか思えないわね。でも大和田くん気づきそうないよな。藤崎ちゃんかな。ねえ、モノクマは知っているのよね。その弱点って何なの。でもこれ弱点明らかにしたらさ、その後壊す人たち続出じゃない。それを言うと、でも壊れた件なんなんやろ。学級裁判をフェアに進めるためにも必要な情報だと思うけど。壊れた件自分が罰から逃れられるとかそんなことないよね。別に真似する人が出てきたら困るからな。え、真似したらどうなるんやろ。絶対に真似しないから。しょうがないな、お願いされると弱いんだよね。でも本当に真似しないでよ。防水ではあるけど暑さには弱いとか。サウナに持って入ったんじゃない。じゃあ特別に発表いたしましょう。無敵な電子生徒手帳の唯一の弱点とは、長時間高温状態にさらされると熱暴走してぶっ壊れてしまうんです。やっぱりってこの電子生徒手帳はサウナに落ちていましたから。サウナの室温は摂氏100度にもなりますが、何しに壊したんやろ。どうして火傷しないのか不思議じゃありません。それは蒸発した汗の水分を含有する空気層が皮膚の周囲にできて皮膚を守ってくれるからです。豆知識。ちなみにサウナで高温の空気を皮膚に直接吹きつけると火傷しますが、これは皮膚の周囲の空気層が乱れるせいなのです。そのためサウナで動き回ると皮膚に痛みが生じます。ですのでサウナ内は静かにしておくようにしましょうね。最近サウナって流行ってるけど、私逆に小さい頃しか行ったことないけどよくわからんねよね。また一つ賢くなったぞ。どうでもいい豆知識ですけどね。でもさ、被害者の電子生徒手帳がサウナで発見されたってことは、一緒にサウナに入った、もしかして犯人は狙って壊したのかな。高温って弱点を狙って。ではやはり犯人が知っていたのだな、電子生徒手帳の弱点を。でも犯人はどうやって知ったの。モノクマは誰にも教えてないって言ってたよ。謎ですな。自分なんなんやろうな。自分のを使ったら足がつくかなと思って、もうレオンのやつを使おうとして間違えてサウナにまで持ち入ってしまったら壊れたっていう。制服で入っとったよね、サウナ。偶然知ったんだとしたら。偶然とはどういう意味だ。犯人も何かの折に偶然サウナで電子生徒手帳を壊してしまう。そこで電子生徒手帳の弱点を知ったおかげで、二度目の藤崎千尋の時は狙って壊すことが可能となった。可能性はあるかもしれんが、では誰がそれをやったんだ。いや、犯人本人やろ。大和田くんやろ。サウナに電子生徒手帳を持ち込み壊してしまった人間など心当たりがあるかもしれない。マジですか。いな、一人だけ心当たりがあるよ。電子生徒手帳をサウナに持ち込んだかもしれない人。電子生徒手帳をサウナに持ち込んだ可能性がある人。それは服を着たままでサウナに入ったあの人のことじゃ。え、これどっちかやけどさ、え、こっち、え、そのまんまこっち、え、待って、あっちは服脱いどったんやっけ、こっちが服脱い、え、わからん。これが僕の答えだ。こっち。大和田くん。よね。サウナで電子生徒手帳を壊したのって君なんじゃないかな。なんだと。なぜだ、なぜそうなる。最初からもうなんか誰かを殺すつもりでおって、
その常に他の人の電子製図帳を持ち歩きよったってことなんやろ。前に大和田君と石丸君はサウナで我慢比べをしたよね。その時大和田君は制服を着たままサウナに入ってたけどさ、あの時の制服には電子生徒手帳が入ったままだったんじゃないの。あれとか自分の電子生徒手帳は、電子生徒手帳が自分のも壊れたのかな。待て、下回れ。兄弟が人を殺すなんて僕は認めんぞ。明確な根拠を言いたまえ。まあ動機はいまいちわからんけど、そりゃ僕だって信じたくないけど、だけどでも僕は知ってしまっているんだ。それを証明できる事実を。何、証明できる事実って。議論開始。あ、3つある。壊れた電子生徒手帳、藤崎の電子生徒手帳、カードリーダー。内儀君の推理通りだとすると、大和田君は以前自分の電子生徒手帳を壊していることになるって。つまり大和田君の生徒手帳が壊れていれば今の推理が正しいということになりますわね。俺の電子生徒手帳はちゃんと動くぞ。ほら見ろ、やはり苗木君の推理は間違っているんだ。兄弟が人を殺すはずがないんだ。要はその時もうすでに自分のじゃない電子生徒手帳を持っとったってこと。大和田君の電子生徒手帳はサウナ対決の時に壊れているはずだ。だとすると今大和田君が持っている電子生徒手帳って、苗木君の推理通りだとすると、大和田君は以前今持っとるのがこれってこと。壊していることになる。つまり大和田今の推理が正しいことか。俺の電子生徒手帳、これか、これっぽいな。やっぱりん、どういうことだ。そもそも大和田君が持ってる電子生徒手帳って本当に大和田君のものなのか。どういう意味だ。玄関ホールにあった壊れた電子生徒手帳、あっちが大和田君のってこと。でも名前書いとんやろ。本当はあの手帳が大和田君のものなんじゃないの。名前は分からんってこと。さっきから何を言ってるんだ。つまり大和田君は交換したんじゃないのかな。壊れた自分の電子生徒手帳と桑田君の電子生徒手帳。待って、モノクマも言ってたはずだよ、桑田君の手帳が壊れたはずないって。そうですね、あの程度のお仕置きでは壊れませんよ。つまり玄関ホールに置かれていたのは実は大和田君の電子生徒手帳で、そして今大和田君が持っているものこそが桑田君の電子生徒手帳ということですね。別によく見んかったけん把握できてなかったってこと。でも交換って高速に引っかからないの。他人に貸すのは禁止っていう。いや、やけんそこは大丈夫なんやろ。僕はこう判断しました。他人への対応禁止という高速ではありますが、否認は他人なのか、いやもはや人ではないのでフリーゾーンですが、何より面白いのでOK にしました。基準はそこなわけやね。よって否認と電子生徒手帳を交換してもルール違反にはならないと判断しました。どうなの大和田くん、今の推理が間違ってない。てかもう今のモノクマの発言で交換されましたって言えるようなもんやんね。間違ってるなら僕はそれでいいんだけど。おめえ、どうしたんだ兄弟、言ってやりたまえ。間違いだと。そうだ、間違いだ、間違いに決まっている。今の推理はどこかが決定的に間違っている。全てお前のでっち上げなんだ。だったらもう一度最初から事件を振り返ってみようか。今の推理が正しいかどうか、めちゃくちゃかばってくれよるね。全てはそこで判明するはずだよ。クライマックス推理開始。推理を完成させろ。待って、アクト1、あ、ここに入れんといかんのか。これがジャージを用意しよるところ。でそれをセレスさんに見つかった。キラン、
ジャージがはみ出していますわよってことやね、きっと。これかで、急いで隠して、じゃあ私急いでるのでアクト2電子生徒手帳、あ、サウナ室に掘り込み寄ると、こういうことか。犯人は君なんだ。じゃあまずは事件前から振り返ってみようか。昨日の夜、セレスさんは倉庫にいる藤崎さんを見かけたんだよね。その時、藤崎さんは手にしたスポーツバッグにあるものを入れていたんだ。ジャージ、青いジャージ。そう、青いジャージだよ。セレスさんはそれを見たんだよね。なんなん、あの武器みたいな指につけとるやつ。そのバッグを持った藤崎さんは夜時間にもかかわらずある場所へ向かったんだ。それが更衣室。それは更衣室だよ。しかも男子更衣室だったんだ。でピッてして男子更衣室に入ってった。どうして男子更衣室に入れたのか。普通に自分のでね。いや、彼は男だったからなんだ。だから自分の電子生徒手帳を使って男子更衣室に入ることができたんだ。男子更衣室で藤崎さんは誰かと待ち合わせていた。その誰かこそが、ここのシーンがなんかちょっとよくわからんかったよね。これであったんかな。おそらく犯人あったんか。藤崎さんが油断している隙に凶器となるダンベルを使い、まあ手に取ったところでトレーニングするんかなとしか思わんよね。襲いかかったんだ。でその時にポスターに血が飛んだと。その時男子更衣室のポスターやカーペットに血痕が飛び散ってしまったんだよ。殺してしまった。おそらく衝動的な殺人だったんだ。準備してたとしたら計画性がなさすぎる。じゃあ待ち合わせした時点では別に殺す気なかったってこと。唐突にやっぱりバラされるのは困るってなったんかな。このクマにまず血痕のついたカーペット、同時にポスターも回収した。そして犯人は死体を女子更衣室に運んだんだ。女子更衣室に入るにはもちろん女子の電子生徒手帳が必要だけど、だからといって犯人が女子に限られるわけじゃない。玄関ホールには前園さんや江ノ島さんの手帳が置いてあったからね。それを使えば男子でも女子更衣室に入れたはずなんだ。うわ、もう犯罪し放題やんね。それが分かってしまったら。そしてそうやって女子更衣室に入った犯人はさっき回収したカーペットとポスターを使いあることを行ったんだ。入れ替え。男子更衣室と女子更衣室の交換、つまり現場の交換だよ。まあカーペットが汚れとるとかポスターの種類とかそこまでは頭回らんかったんやろうね。今回の事件はそれだけじゃ終わらなかった。こいつはなんで女子更衣室にやってきた。都会行った件ってこと。覗くなよ。でも事件はさらに複雑化してしまったんだ。現場に入った戸上くんは図書室にあった延長コードを使ってあることをしたんだ。偽装ね。戸上くんは延長コードを使って藤崎さんの死体を貼り付けにしたんだよ。普通に殺したやつよりよっぽどサイコパスなんやけど、しうることね。戸上君は被害者の血で現場に血文字を残したんだ。あたかもジェノサイダーショーの犯行だと僕らに錯覚させるためにね。そしてその頃戸上君は、そういうことやね、偽装工作を行っている。じゃあめちゃくちゃ近くに犯人おったんやね。藤崎さんのスポーツバッグなんかを処分した犯人はサウナルームへとやってきたんだ。そのスポーツバッグとかは一体どこで処分した。最後の証拠品である藤崎さんの電子生徒手帳を処分するためにね。そして犯人の思惑通り、だってあのトラッシュルームやっけ、あそこなんか使われてたような痕跡なかったよね。犯人は知っていたんだ。普通に大和田くんが電子生徒手帳が
当番の日やって痕跡残さずに使えたんかな。なぜなら犯人はその前に自分の電子生徒手帳をサウナで壊していたからなんだ。これが事件の全貌のはずだよ。そうだよね、大和田門徳。コンプリート。待て、そんなはずないんだ。証拠は？めちゃくちゃ粘る。証拠はどうなんだ？証拠はあるのか？証拠がないなら兄弟の犯行とは決めつけられないぞ。本人以上に粘る。大和田くんが犯人だって証拠、それはさっきの議論で出たはずだ。大和田くんの電子生徒手帳、それが今どこにあるのかを示せば、そうすれば全てがはっきりするはず。お、マシンガントークバトルに新要素が追加されます。説明をお聞きになりますか？はい、聞かせてください。フィーバータイムとネガティブタイムについて説明させていただきます。マシンガントークバトル中に RB ボタンって何？ R ボタン、後ろのやつかな、を押していただきますと、フィーバータイムが発動して強制的にテンポが最大になります。フィーバータイム中はボタンを適当に押していただいてもミスになりません。え、どういうこと？適当に AYAY と押していただくだけで相手の攻撃を破壊することが可能でございます。ほ、ただし集中力ゲージがなくなるまでの間です。有利な時間を有効にお使いください。もちろんあなた様だけに特別な時間があるのは不公平ですので、相手方にもネガティブタイムと呼ばれる時間をご用意いたしました。マシンガントークバトル中に相手がネガティブタイムを発動いたしますと、あなた様のテンポマーカーが隠れ、ボタンを押していただくのは困難となります。そんな時こそフィーバータイムをお使いいただくのが良いかと。いや、あなた様には杞憂でございますね。ちなみに親切なアクション難易度ですと、相手はネガティブタイムを使ってきません。以上、ご確認のほどよろしくお願いいたします。何テンポマーカー、そういう仕様があったっけ。なんかマシンガントークバトル、証拠を提出しろ。そんなはずない、聞かないぞ。認知できん、濡れ衣だ。これ普通に、普通にずっと A を押していけるだけでいいかな。待って、これか？え、これか？相手の発言が爆発するとダメージを受ける。発言力がなくなると失敗。フィーバータイムに必要なゲージ。マシンガントークバトルでは、相手が次々と言葉の爆弾を放ってくる。一定時間経つ爆発、発言力にダメージを受ける。爆発する前に破壊。テンポの目安。テンポに合わせてボタンを入力。え、ミスをせず、ボタン入力を続けていくことでコンボとなり、一定以上のコンボが続くと曲が喧嘩し、テンポアップ。テンポマーカーのタイミングに合わせ A ボタン。相手の発言をロックオンできる。テンポマーカーのタイミングに合わせ Y ボタンを押すと、ロックオンした相手の発言を破壊し、相手にダメージ。Y ボタンを押さんといかんやん。あれし、ロックオンしかしてなかったってこと？え、コンボめっちゃ続きよったけど、あれは何？投票反対。待って、これってこと？証拠を提出しろ。そんなはずない。あ、そういうことか。認知できん、レギュラー。とりあえずこれで定めての、やべえ、大変。こういうことか。あ、投票反対。やっとやん。証拠を提出しろ。あ、そっか。これで破壊していかんといかんよね。あ、やった。証拠を提出しろ。はい。これで証明するよ。いやー、もう体力ギリギリ。めっちゃギリギリ。あと一回失敗したら最悪やったね。ブレイク。もうこれでいける。考えが当たってるなら、大田君は壊れた自分の電子生徒手帳を桑田君のものと交換するはずなんだ。だからここでみんなの手帳を確認し合わない。そうすればな。その必要はねえよ。てか本人の見たら、え、名前は書いてないの？ああそうだ、お前殺したんだよ。自白タイム来た。最終成績 U。
今回ちょっとめちゃくちゃ難しかったんやけど。いろいろと難しかったんやけど。